ちょっとちょっとベルク、そんな穴開いたとこから顔出すからさ、蹴るねベルちゃん。ちょっと、なんで毛布に穴が開くかというと、構ってほしくって直子が構ってあげれないとき、ちょっとイライラしてハムハムします。その結果、拳ほどの穴が開いて、たまたま今顔出ました。こっから合ってます？目はほとんど開けれないぐらいです。なんか目くそついてないの？そして違うか。苦しくない？可愛い顔台無しなんだけど。って言ってるよ。喉鳴ってるよ。穴苦しいんじゃないの？ほーってなってるよ。ね、いっぱい遊んだもんね。だから目飛び出てるっておかしいっしょそれ。せめてもう少し穴開けちゃった方がいいんじゃないベルクそれ。けるね。プー言ってる。ベルちゃん目怖いよこれ。どうなってんの？どうせなら出しちゃいなこれ。苦しい。いや富士ビタイみたいになってるじゃんほら。富士ビタイドーベルマン。いやワニみたいだな。ベルちゃんちょっと言い聞かれてるよ。ね。
早く起きたら？そんな疲れてんの？おやすみ。